酒を飲む量量はははびっくりしした。量はね。も他に <laughs> 大体は私が潰して,てる <laughs> そう強さとかは関係なしに、はすごい。大体みん <laughs> 안녕 푸르른 소라TV입니다. 오늘은 무엇에 대해서 얘기 해볼까 하면은 내가 인터넷을 하면서 재밌는 것 같습니다. 외국인들이 보면 놀라는 한국의 워버 땡땡 시대를 한번 닦아서 외국인가 믿다라, 놀っ을 한국 의 문화, 응. 베스트 10, 그런거 응, 이빨아톤. 응. 그래서 제가 그런 걸 너무 많이 봐가지고 그 보면 약간 조금 근데 오크라들 때도 있잖아. 그러니까 신지가 타인 떡김은 다 많이 말잖아 韓国でよくプッポンって言うんだけど、うん、そういうのじゃないかって不備感が出る時がある、うんだよねだから今日はそれをちょっと検証してみたいと思う、うん、本当に韓国の文化にその外国人はびっくりをするのかそれをちょっと言ってくれればいいんですこれはあの見てる方々は多分韓国の方々が多いと思うんだけど韓国人もねかれらの性格が始まるからたこへでどうも韓国人より気をつけるしも苦しくやりたいなと思んですよ だからわざとそういう、はい、ああ韓国すごいですみたいな、うん、そういう感じで行く必要は全くない。分かりました。本当に正直に。そう,そうそう。本当のことを言ってほしいなと思って、はい、ちょっと持ってきました。分かりました。外国人がびっくりする韓国文化ベスト8。はい、8番食べ物モデルの韓国の PC 版文化。ああはいはい。はい、これはどう？びっくりした。多分普通の人びっくりしたんだってマグキスターでも食べ物あるからな。 あまあそれはねほのなんかヨーロッパとかアメリカとかは分からないんだけどだ、ね、日本に住んでる人は PC 版分解にはそんなにびっくりしないと思ううんうん何か液晶の大きさとか椅子<ー>の快適さとかにはびっくりしたホ本当になんかゲームのためのああいうなんか装備ってそこまではしない、うん、そういうのがすごいよね、うん、でもなんかそこで食べ物が出るとか、うん、そこで何らかにまあこういうサービスもついてますよっていうのはうシャワーとかもするし みんな知ってますから、日本では漫画喫茶でシャワーもできますいくら、だから俺、なんかいつも東京に面接来るときに、なんか夜間バス停朝着いて、漫画喫茶でシャワー浴びて、なんか店行ったとかして、中華とかで、食べ物もいっぱい出るしね、全部ルームになっててね、そこで住んでるってそう、ほぼそこで泊まりして、やっぱりホテルとかよ安いから。

それがほかそんなにびっくりしてか関西の人と言てるじゃんああ、そうだね、だから向こうも結構パリパリ系の人たちだから結構言われてるじゃんその関西の人と韓国の人と結構似てるよだから、そんなに驚きはしなかった韓国だけではないかなって感じこれは、おかずがただあ、それはびっくりしたあおお、それはびっくりしかもめっちゃ多いそうそう、もう気持ちすぎて頼むと思う しかもお代わりできるしね。多いなと思ったし、めっちゃいいなと思った。あ、めっちゃいいなと思った。日本はっておかわりだけでも大体場合は別料金取ったりとかするとこの方が多いから。うい一番好きなおかずはどちらですか？いろんなおかずが四個くらいとか出てきて、その中に油揚げともやしがああ、ナムルナムルみたいな。ナムルかナムルか、その一番好きです。おお、らしいです。はい。そうだった。終わり。 マジ韓国の交通費交通費あはいはいタクシーとか、うん、地下鉄とかまであでバスとかとはどう、まあ？びっくりしたあびっくりしやすい <laughs> これは韓国人もびっくりします日本に来ると,来るといやタクハートそうですそうですそれって言うと一番思い出深いのが韓国行くとタクシーがすごい安いから三百円ああそうそうだからずっとタクシー移動してたのこういったらでそのなんか習慣に慣れて、うん、日本に帰ってくると。<laughs> 日本が高すぎてタクシー貧乏になっちゃった <laughs> そ。それそれなりちゃったから。から <laughs> でも日本はもう乗った瞬間だ七百円とかと。最近だと四百十円からスタート。あだから逆に逆に安いだったんだよね。そだったけどだけどなんかやっぱり結構すぐ上がるじゃん。そうそうだね。ちょっと走ったらすぐ千何百円普通だもんね。時間的にもすぐ待っちゃうから逆局そんなに安いかどうかわからない。<laughs> やっぱりタクシーが一番。 したでもこれは各国人として日本に住んでる立場から言うとタクシー代が高いっていう言葉あるんだけどそれ以外でもね高速代とかそういうのがに高いああそうか高速代はねうちらのこと経験したよね千葉行く時ね腰1回乗ってたらもう高速代だけ六千？あそうそうそうやばいなと思って韓国だったらね多分ソウルからドサまで行っても高速代で多分1万は絶対行かないとし5000円程度。 ちょっと東京から離れると高速内です五5 0 0 0 6 0 0 0当たり前にカメラマンになれば4番「ガムザタン屋」とか「クッパン屋」とか24時間もずっとやってるじゃんか3軒目4軒目5軒目はだってなんか朝3時4時とかになった時に指名でいつも「ガムザタン屋」とか「うん、クッパン屋」行ってソースいっぱい飲んで別れるみたいな。 だからす、よく住んで行くためにはあ、そうそう寝たいなありがとうあれはそうですで慣れてまた日本に戻ってくると11時までですと言われる12時とかね、2時、3時とか例えばパンになっちゃうと行く、うん、ところないもんねだから結構空いてるのがすごかったなよく遊んでたんですけ <laughs> なんで、朝なたは何した <laughs> 誰と何したんです友達みんなで釣りがない <laughs> 韓国の高いレベルの <coughs> それはでも分かんないな <laughs> <laughs> でもまあ、一応夜中までなんか飲んで歩いたりとか、みんな知ったとしても、うぶん多分若い女の子とかも、ねうん、そうでて、もうみんな飲みつけて、なんか踏んでた時って、やっぱり。確かに倒れてる方いる。<laughs> <laughs> でも,も、一応、そんな自由にそれができるぐらい治安がいいっていう話だから。<laughs> 確かにそう,と思う でも、とびっくりしたう日本語は自然がいいって言いつつもなんだかんだ結構静かにとか変な人いるけど韓国の人自体がそんな,なんかそういうスっジオの人とかが住所とかを出しててもんか <laughs>、ね、別に変な人いないけど日本だったらそう、ね、スうーカーかとか。 人で韓国はね、なんか有名な芸能人とか、ドアパートが南国室に住んでるとか、そこまで出てるんで、本当に、そう、それおかしいねん、こっちからしたら、うん、だからアイドルの家の前に並んで待ってた女の子たちは、普通、昔から、まだそういうこと起きてなかったからかな、それはよく分かんないんだけど、韓国の人ってよく気にせずに、生活してる、の中に歩いたらどうしようとか、そういうこと、何も気にせずに、みんな生活してるから、そういうところでは、違うか。 酒飲みも負ける外国人の酒飲む量、うん。外国人の酒飲む量がびっくりだっ酒を飲む量はびっくりした。飲む量は量はね、分からな <laughs> 大体は私が潰して帰て <laughs> <laughs> みんな夜中まで出ていっぱい飲んで飲み歩いてたけど、そのろんこうちょっと寝ちゃってるのだけどふにゃふにゃふにゃしてるみたいなこ <laughs> のぐらいに。けど摂取量は本当にすごい。<laughs> だから長く持つタイプの。 あ、普通にやしなきゃ。あ、酔っ払ったけどもずうっと飲んでる。ああ。意地でも飲んでやるみたいな。あ、でもそう。意地でも飲んで。じゃ、韓国の人。そうそう。だってすごいもう酔っ払っててもダメなのに、もう飲めない飲むかああ、いやいや、も大丈夫。イニブちゃんとみたいな。そう。だからそれはすごいなと思う。もうそうなってる時点でまあ強くはないな。ま、あそう。強さとかは関係なしに。意地がすごい。そう、はすごい。先に対しての熱意。熱意。 みんな出て、もみいっぱい飲んで酔っ払って酔っ払ってもいつでも飲んでやってみたいなそういう精神はすごく高く買いますみたいな買いますか1位はい1位最後各国の配達文化ああはいすごいねああはいもうちょっとですかそう普通ですよそれ何でもペダルできるもんねそうだけどダニがいっでもできチキンとかピザとかは普通じゃんチゲとかああ来るじゃんうん雑なものも普通に来るしゴルフスと一緒に持ってきてくれるじゃんそうそう甘いとか言わなくていいでしょ 住所とかだけで、うん、名前なんて言う？日本よう？日本言うよ。あそうだ日本はあれもそうだ高いにもその人じゃないと届けてくれないじゃん。そうそうそう。本玄関の前にポンと置いてくれる。そう,そう。<laughs> これは治安がいいことだ。あそれも治安がいいことと,いいこと,と最初だねだだ私あれもすごいじゃん配達になるとハンガーとか路上にも普通に配達ができるであそうそう。そ,う <laughs> それはやばいよね。<laughs> そうだ,だからそとか外の。 してる時とかも急に読むことができるそうそうそうだから大学生の時にキャンパスの中に公園とかもあるしベンチとかもあるじゃんどこの公園も何の何のベンチですそこのベンチとすごいよね語学学校にいる時に大学生大学のそうそうそうあ、外だけまあそこに行ってる時もある日突然教室になんかピザの匂いがして誰か魚が出てる外で食べてるそうしたらなんかめっちゃ急に来るので来るのと思って学校日本の大学校にそういう頼む気にしなから。 ダメだったそ,それはまあすごかったって、はいそうそしたら発酵の中で本当にびっくりしたの 2>, 2番が交通費ハンバガチアタンカンバガチアンそ発の中で半分だけ当たったということで、うん、そうです <laughs> じゃあそしたらそしたら最後に最後にそらちゃんを写しながらせった名ちゃん「を塗ると茶わよグッドークアラムセッちゃん」 다해드립니다. 다해드립니다. <laughs> 안녕. 자, 안녕. 설정 안녕.